皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日のテーマは教室業の先生あるある現象を解説、落ち込みやすいあなたへ自分を許せる一つのコツということについてお伝えしていきたいと思います。今日のテーマはですね、実際にこの落ち込んでいる先生がね、私のクライアントさんなんですけどいらっしゃったので、その方に、エール叱咤激励の方かなを送るイメージでですね、他にもそういう方よくねいらっしゃるので、ちょっとね考え方をスイッチングしてもらいたいかなと思いまして、こちらの方の動画を撮ってみることにしましたので、お付き合いいただければなというふうに思っております。はい、そうしましたらですね、どういう状態が、落ち込んでるっていう状態になっているのかっていうことと、その状態を自分でどう考えたらいいのかっていうことをね、お話をしてみたいと思うんですけれども、教室の先生でその落ち込むっていうような、ご相談とかねお話を受けるときに、一番多い現象が、集客ができないっていう状態が落ち込んでしまうとかね、気分が塞がるとか残念に思うとか、そういう状態になるときに、落ち込むっていうことが、あるんですね。であと、それを言うと、その集客がねできないっていうその状態もさることながら、例えばそれをするためにものすごく努力をしたとするじゃないですか。自分の中で例えばやったことがないこと、写真とかを、そんなにね今までやってなかったのにものすごく頑張って写真もやってうまくできるようになったとか、ウェブサイトを今まで大して作ったこともなかったのに、すごくね勉強して、素敵なねウェブサイトが作れるようになったっていうね、そういう例えば状況において満を持して、新しい講座をリリースした、自分の思いと努力とかけた年月とかがね仮にあった時にはその重さもそこに乗っかるわけですよ。重さが乗っかるっていうことは期待値が上がるということになりますよね。そうすると当然自分が頑張った重さに対しての期待値が上がってるから集客が山のように押し寄せてくるというかね、超たくさん来るみたいなイメージで待ってるとするじゃないですか。そうすると例えばその量がね自分が20人とか30人ぐらいわーっと来るだろうとか思っていたりとかしていた時に1人2人とかだったりすると、うわ全然来ない、なんで私あんなに頑張ったのにとかいう気持ちが出てくるのも分かるんですよ。最悪の場合ゼロとかっていう場合ありますよね。それでも結局頑張ったっていう自分の思いがここにあるから、それに応える成果報酬が欲しいというふうに思いますよね。そうするとそのギャップが大きいから、大体それが落ち込みっていう原因になったりするんですよね。で私の場合はですね、法人営業をやっている時間がものすごく長かったんですよね。22年ですよ、営業系の経験が。そうするとビジネスの世界というか、プロの世界っていうのはある意味ちょっと残酷なことを言うと結果が全てになりますよなるんですよ。だからどういうことかっていうと、例えばですね営業職だった場合において、会社が評価する、いい会社はもしかしたらプロセスって評価するかもしれませんけれども、基本的には、契約を取ってくる、売上を上げる、これが一番分かりやすい指標なんですね。営業職の場合はですよ。違う職の場合には、だって営業って営業だからです。会社にとってある程度売上をもたらしてくる活動をする人が、営業職っていうか営業の人っていうことになりますからね。そうすると
営業職として優秀な人っていうのは、大概会社に評価されるっていうのは、数字に直結することをできるようなタイプの人が一般的には評価されます。一般的にはですよ。例えばその営業職の人が一人でね頑張るパフォーマンスとかじゃなくて、縁の下の力持ちばっかりなんだけど、その人がサポートに入るとみんながものすごい売り上げが上がるっていう超スーパーサポーターだったら、それは能力として多分認められると思います。だけれども、通常、チームに動くにしろ個人で動くにしろ、数字をしっかり上げてくること、結果が全てなんですよ。だから例えばすごい口でね、いくらゴタクを並べたって、会社にですよ、1ヶ月売上がゼロだったとするじゃないですか。なったことないですけどね ゼロだったとしますよ。で、そうした時に会社に「いや、今月私はこういうふうに頑張って、こんな勉強もして、こんなことをやって、すごい努力はしたんです、でもゼロでした」って言ったとするじゃないですか、会社に。それが何って感じですよ、会社的にはね。結果なんで。だから営業職とプロフェッショナルの仕事って似てるなとか思って、結果が全てなんですよね。だからそう考えると、例えばですね、教室の先生っていうのは、個人のね、普通の人が先生になるケースが多いので、そういうビジネスの現場とかを経験してないケースがあります。経験してないケースがあると、こう自分だけが大変とか、自分の世界の中にこもってしまって、自分ってあんなに努力したのにかわいそう、結果が出ませんでした、残念、落ち込むっていうことになっちゃって、見ている軸がすごい狭いですよね。自分の中だけでその自分を評価する形になってしまうんですよね。そうすると、なんて私ってこんなに頑張ったのに全然ダメ、残念とかって思っちゃうかもしれないんですけれども、いわゆる引いた目で考えれば、結局本来は感情で処理する領域ではないんですよ、その領域っていうのは。例えばどんなに努力をして、どんなに素敵なページを作ったとしたって、売れない時は売れないんですよ。で、売れる、予約が入る要因っていうのは、様々な要因が重なってくるんですね。で、例えばその新講座をリリースするとするじゃないですか。その時ってどっちかっていうと仕込みの方が大事なんですよ。そのページ自体が素敵とか、それを発表するっていう、そのこと自体は、その人がやったことがないことだったら、それはそれで一歩頑張れた、そこを自分で評価すればいいんですけれども、その先の成果まで丸ごと求めようとすると、例えば、そのね、ページを見せる相手ですね、相手、要は自分のファンですね、そういうファンをじゃあどれぐらいいます？みたいな感じです。例えばものすごい素敵なページを持っていても、ファンが10人しかいない人と1万人いる人では、成約率の差は雲泥の差が出ます。よね、まずね、これは分かると思うんですよ。で、あとはその相対評価っていうところから考えると、自分がそれをリリースするようなね、そういう商品っていうのをみんなも普通にもしもリリースしていたとしたら、同じようにしか見えない、同じ商品なので、選ぶ側からすると別に魅力的には映らないので、それは変われないっていうことになることもありますよね。じゃあ逆に、じゃあすごく今度個性的で欲しがるっていう人がいたとするじゃないですか。だけど、あなたがね、その欲しがる人に対して積極的にアプローチをかける、いわゆる発信ですね。発信の量が足りなければ、相手に届けなければ、欲しいって言ってもらえる確率が少なくなっちゃうんですよね。だから、さまざまな要因が複合的になって、売上がゼロというか予約がゼロっていう現象を引き起こしているんですね。だから、その落ち込むっていうタイプの人は、なんだろうな、頑張った自分を慰めてほしいという気持ちもあるのかもしれないです。もしかしたら無意識的にですよ。自分が頑張ったらそれに見合う成果を持ってきてほしいって思うから
なのかもしれない。で、それを裏切られたというふうに思うのが初めてなのかもしれない。でもそれは、やった努力がそのまま実るように、きちんと変換していく確率を上げる作業を何度も何度も繰り返すと精度が高まります。だから、私は営業職がものすごく長いです。で、売上が上がらない営業って基本的には会社から言うと単なるお荷物、給料泥棒っていうことになってしまうんですよ。だからパフォーマンスを出すのが当たり前という環境でずっと生きてきているんですね。だから結果が出ないということに関しては落ち込んでる暇がないんですよ。次の手、何が悪かったかを考えてなるべく短い時間でリカバリーして最大限のパフォーマンスを出すっていうことがお仕事だったんで、それが日常茶飯事だったんですよね。だから感情の処理っていうのが落ち込むっていうメカニズムは分かるんですよ。分かるんだけど少しね引いた目で考えた時にいろいろと分析しなくてはいけないこととかがね出てきちゃうんですよ。だから感情的にああ残念だなって思う気持ちは分かります。分かるんですが、例えば努力の量が、他の人の方が圧倒的にしてたとしたら自分が見つけてもらえなかったっていうことだって当然あるわけで、自分がそもそも知られる量をたくさんやっていなければ知ってもらうことができないわけで、そもそも自分がたくさんのファンを手元に持っていなければ、それをいいなと思ってくれる人に出会える確率が少ないわけで、あとコースレッスンだったりなんかした時にはその日程が合う人でドンピシャの人を探していかないといけないので、ますます確率が減りますよね。だからもちろんいい状態を作っていけるっていうのはいいんですけれども、そのいい状態の準備がそもそも自分ができてたのかっていうことが突きつけられたっていうだけのことなんで、改善点が見えるわけですから、改善点を改善して次に頑張るっていうふうに考えればいいだけのことなので、その落ち込む方の場合にはどちらかっていうと自責思考より他責思考の方が強い傾向があるなっていうふうに思っています。他責思考っていうのは環境のせいにしたり人のせいにしたり、自分はこんなにやっているのにってい こう自分アピールが強いタイプの方ですね。自分がこんなにやってても他の人がもっとやってたらやってないことになっちゃうのが、世の中 の原理原則になっちゃうので、だから自分の中にこもりすぎて自分を見すぎてしまうと、他のところの、ね、要因にケチをつけたくなったりとかしてしまうんですよ。だから自責思考、要は自分の中で頑張った、だからそこはまず旧大点として認めてあげる必要があります。過去の自分から今の自分がこの状態だったのがこれぐらいまでになったら、まずそれをね、それ自身は事実じゃないですか。そこは褒めたらいいんですよ。だから落ち込む必要はないんですね。で、次に求めようとした結果、ようやく全部埋めたかった、満席にしたかった、できなかった、残念だな、これが残念な事実なだけなんです。だからそこで気持ちが落ち込む必要はなくて、あ、ここまで私頑張れた、次の目標が見えた、そこに向かって頑張ろうで済む話なので、過度な期待をする必要もないし、過度に自分を責める必要もないんですね。だから思うようにいかなかったことに対して残念に思う気持ちはあってもいいんだけれども、それによって気持ちがこう落ちて何も手につかなくなるとかね、そういう暗くなってる時ってますますいい案件って来なくなっちゃうんですよ。不思議なことに暗い顔をしてるところの人にはですね、いい話は持っていかないです。いい話を持ってる人はあと同様に通いたいと思っている、タイプの生徒さんが暗い先生のところには近寄らないです。いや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 、私そんな落ち込んでる顔なんて外に見せてないですよっていう方もいらっしゃるんですけど、そういう方に限って投稿とかですね、
文章とかにもその残念な雰囲気がちゃんとにじみ出ているから、それを気づいていないで発信してるとますます人が来なくなっちゃう。もうね、基本的に人と虫は明るいとこが好きなんですよ。よく話すんですけどね、私ね。いやー、だって暗くて陰気なとこよりも明るい人の方が寄ってて楽しくないですか？いやー、なんかこんな風に落ち込んじゃってとかっていうタイプで、じどーっとしてる人よりは、だってじどーっとしてるとその陰気な空気が移ってきそうじゃないですか。だからやっぱ避けがちですよね、そういう人。なので教室業の先生っていうのは人に夢とか希望を与える職業なんですよね。だからなるべく思考の方向性を、その外の外界の世界、ないしは自分はこんなに頑張ったのにみたいなのを、対価として求めるようなイメージで、気持ちをコントロールするのはやめた方がいいっていうことです。どんな状態であっても自分は自分だし、その自分は自分であって頑張ったよね。だから自分が自分を褒めてあげる必要があるんですよ、まずはね。やった自分は褒めてあげる。結果が今はついてこないだけっていう、その意識で動いていけるかいけないかは、数年後にね、すごい差が出ます。これ私が営業部長で、営業職の男性をですね、まあ、いろいろとこう見てきたり育ててきていて感じたことと、あと実際にコンサルティングをしてクライアントさんに同じ指導をするんですよ。だけど伸びる人と伸びない人にはっきり分かれる時の一番大きな要因は、明るいか明るくないか、要は楽天的に行動的に動けるタイプなのか、落ち込んじゃって前に進めなくて自動とその場にいてしまうタイプなのかっていうので、ものすごく大きく分かれる感じですね。だから落ち込むのが悪いって言ってるんじゃないんです。そういう時期はあってもいいと思うんですけれども、内部要因をしっかり見極める必要があって、分析するとですね、落ち込む必要はないっていうのも分かってくると思うんですよね。あと言うと、落ち込めるだけ時間がありますねという、そういう話です。次から次へとやっていかなきゃいけないような場合においてはですね、ああ、これはうまくいかなかったんだ、じゃあ次、ああ、これもダメだったか、じゃあ次っていう、その切り替えの速さがないと、速度にね、ついていけないこととかもあるんですよ。で、比較的教室業はゆっくりな業種業態なんですね。だけれども、とはいえ、世の中の流れが速くなってきてしまっているので、ある程度そこに合わせていかなくてはいけない。その時には感情をそんなに自分の中にね、入れる必要がなくて、客観的に見て何が足りてないのか、次の課題を見つける。で、自分があんなに頑張ったのにじゃなくって、その頑張れた自分は成長したんだ、まず第一段階 OK、 次を目指そうっていう、この思考に変えるだけでですね、随分視点が変わるので、その後の成長度合いと状況がね、変わってくると思います。ちなみに、まあ、さっきもちょっと言ったんですけど、その抱えてるものが、なんかそうですね、こうじっとりした陰鬱なものを抱えている方が文章を書いて発信すると、ちゃんとそれが拡散されるので、漏れなく集客には結びつかなくなっていくので、いつでも自分を太陽のようなご機嫌な状態に保つっていうメンタルコントロールっていうのも、おそらく今後の教室の先生には求められるんじゃないのかなっていうふうに、ちょっとね、思いました。落ち込んでるって言ってた先生がいたからね。はい、まあその人、これを聞いて元気になるかどうかちょっとよく分かんないんですけど、今の自分は認めてあげる。で、不足していることは客観的に考えるということで、落ち込む必要はないということに気づいてほしいなと思ってお伝えをしてみました。
はい、本日のまとめです。教室業の先生のあるある現象を解説。落ち込みやすいあなたへ自分を許せる一つのコツというのは、自分自身の内側にこもらないで客観的に現象を眺めて叱るべき必要な対処をする、そして現状の自分はきちんと認めてあげる、まあ、これだけでもね、随分変わるかなと思いますので、はい、ぜひやってみていただければと思います。それでは。